日本鹿児島県鹿児島市、谷山塩屋町谷山塩屋町は、鹿児島県鹿児島市にあった町名。旧谷山郡国山郷塩村谷村、谷山郡、谷山村、大和塩屋、鹿児島郡、谷山町大和塩屋、谷山市塩屋町。郵便番号は891-0121。人口は286人、世帯数は153世帯。 塩屋という町名は、以前、付近に、塩田があったことに由来する。2013年11月11日に、住居表示実施に伴い和田町及び、谷山塩屋町の全域をもって、和田三町目が設置されたのに伴い廃止された。鹿児島市の南部、和田川下流域に位置している。町域の北方及び西方には、谷山中央、南方には和田。 東方には卸本町がそれぞれ隣接していた。以前は、上福本町、下福本町を挟んで南部と北部に分かれていたが、北部は東谷山、小松原の一部となり、南部の一部は谷山中央の一部となった。谷山塩屋町の町域変遷小屋という地名は、江戸期より見え、薩摩国谷山郡のうちであった。村高は、 休校給料では336国余りであったと、ある。村内には山川路が通っていた。1889年に町村政志向に伴い、谷山郡に属していた薄木村を除く全村をもって、谷山村が成立し、谷山村の大技、塩屋となった。1958年には谷山町が市政志向し、谷山市の町名、塩屋町となる。 1967年に谷山市が鹿児島市と合併したが、旧鹿児島市域にも塩山町があり、町名の重複を回避するために谷山を干渉した。その後付近が鹿児島臨海工業地域の用地として埋め立てられ、町名の由来となった塩田もなくなったとされる。1979年に一部が東谷山一町名、1981年に一部が 小松原二丁目に分割され、北方部分は消滅し、南方部分のみが残っていたが、1996年に南方の一部も、谷山中央二丁目、谷山中央三丁目及び谷山中央四丁目の各一部となったため、2012年現在、谷山塩屋町の区域は、ごくわずかの面積しか残っていない。2013年11月11日に、 谷山塩野町の区域及び和田町の残部の区域で住居表示が実施され、和田3丁目が新設されることとなり、谷山塩野町は廃止された。以下の施設は谷山塩野町廃止時に谷山塩野町に位置していた施設である。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。